こちらですね、毎週可愛らしい文字を書いてくれているロン・スユさんですね。続いてですね、次のプログラムの時間です。先週は台風でオンラインが取り消しになって、調節した後ですね、今日に変更してスチムチの時間を1回伸ばすことにしました。こちらですね、私はあなたと一緒にいたい、あなたはポジティブだからお願いします。皆さんこんにちは、私はヨウです。今日は皆さんにこちら2023年証言奉仕の足跡秋の巻8月19日から9月1日の冬の巻、冬の巻についてご紹介します。こちら、情の教育、真、教え性を育むというテーマでお話しさせていただきます。こちらの、この日はですね、2023年8月25日、証言奉仕は辻大学の附属中学校のこちらのコンセンサスキャンプに参加されました。多くの幹部や教授たちに、教師たちに向けて開始を行いました。で、こちらの参加者の中には学校創設当時からですね、勤めているベテランの教師の方も多く、そして多くの幹部や教師の方々が辻人として、認証を受けております。そしてこちらカレンが必要とするときに、皆さん校長などですね、カレンが必要とするときに帰ってきて力を尽くしておりまして、すべての教職員はですね、学校に対する情を持ち心を尽くしてこの幼い、苗を育てています。まずは証言奉仕の開始をお聞きください。感謝という字はですね、徳と情の教、徳と情操の基礎であると強調されました。感謝という言葉はですね、親から肉体を授かったことに感謝し、死からは知恵を授かったことに感謝し、将来社会に出た際には人としての徳や情操を持つこと、そして、我々の学校では徳と品をきちんと教え、そして常に感謝の気持ちを持つこと、感謝の気持ちを持つことが徳と品の根源である。そしてですので、教育においては子どもたちに人生の希望を与えるものであり、教育が人間性や感謝の心を深め、真に情のある教育を行うことが大切です。ですので、これは、徳を高めることで、この感謝の心をですね、自分の心の中に深めることができ、真に情のある教育を行うことができるというふうにおっしゃっています。証言奉仕の開始をお聞きいただきました。ありがとうございました。そして証言奉仕はですね、教師自身、この品格があってこそ学生の模範になれると、その重要性に触れております。また教育は単に学業成績ではなくですね、子どもたちの品格と感謝の心がどれだけ深いかを見ることが重要であるというふうに説かれました。
そしてそのためにはですね、教師の心、真心を子どもたちに感じてもらう必要があり、そこから自然に感謝の気持ちが心から芽生え、教師の教えが心に入っていくのだというふうに説かれました。そして証言奉仕はご自身の学生時代について教師が親よりも威厳を持っており、学生は教師を尊敬し、卒業後も教師の啓蒙と教育に関心していたというふうに述べていらっしゃいます。親は私たちを産み育ててくれたので親に感謝すべきであり、そして学校に入ってからも幼稚園から大学までですね、家庭のと大学までの過程を通して知恵を増していく中で、師からの教えに感謝しなければならない。そして教師は学問だけでなく他者への接し方や品格の寛容についても、教えてくださいます。そのため通じの教育の方向性というのは、子どもたちに品格をしっかりと教え、師弟の情を築き、そして常に感謝の心を抱くことを目指しているというふうにおっしゃいました。したがって、辻の教育は情を重視した教育になっています。2024年5月31日のですね、卒業式で証言奉仕はこのように開示をされました。どうぞ、皆さん、どうぞお聞きください。この世には非常に多くの複雑さがあり、それもまた学びです。学ぶとは覚えることです。学ぶという漢字の中には、子という漢字が含まれており、私たちは見識を持たなければなりません。この見というのは、この心の目を開くことです。学び、理解すると、それが、悟りとなります。学びの中で、この道理を見つけ、真の人間の人間の真理を理解することが求められます。これは幼稚園から小学校、中学校、高校、大学、そして大学院に至るまでですね、蓄積されていく。これが私たちの教育が目指すところです。つまり、通信の教育は非常に完璧な教育であります。証言奉仕からの開始、どうもありがとうございました。ですので、品格の優れた教育が、信頼できる教育であり、教師は教育者であり、教える人で、学ぶという位置の下には子があります。つまり、子という漢字があります。つまり、教師自身も純粋で清らかな心、善良な赤子の心を持っていなければなりません。子どもたちは誰でも教えられる。老师教学生呢，从学到觉，让这些孩子能够打开心眼，而且能够真正的见到。ですので、このように引導懵懂子供の彼らのまっさらな心にですね、教師の言葉を刻んでいくことが大切です。ですので、教師は常に赤子の心を、子供の心を抱き、他人や物事、世間と争わないという心が大事です。そこの争わない心があってこそ感謝の心が生まれます。ですので、教師は学ぶ、学から学、覚えるということを学生に教え、子どもたちの心の目を開き、真に見ることができるように導く存在であります。無名を払って道理を理解し体験することで悟りに至ります。証言奉仕は教師が自らを収めることが重要であると述べ、教師、知識を教えるだけの教師ではなく、人師、人間として模範となる教師を目指すようにと教師に呼びかけました。教師とは単に教科書の知識を教えるだけではなくですね、学生の良心を啓発し、菩薩の心で教育に望むべき存在であると説かれています。また全ての子どもたちを自分の子どものように思い、知恵と慈悲の心で接する心が求められています。そして、教師の態度が柔和で、
美化心灵。あ、そしてですね、教師は学生の模範であるべきであり、教師は純粋整然とした姿で学生に接し、子どもたちが外見の美しさから心の美しさへ成長できるよう導く必要があるというふうにもおっしゃっています。そのためにはまず学生が失礼しました教師がまず自己を自分自身を振り返り、自らの行動を厳しく律することが求められ、常に学生の目を通してですね、自分を顧みることが大切です。そして静止語を使った指導が行われており、これは教師自身の自由と心の浄化にも役立つだけではなく、子どもたちの心を潤すことができます。静止語は方法で教え導くのは人であり、学んだことを生活に生かすことが大切です。教育において最も重要なのは教えながら学びながら行うことであり、静止語は国内外のキャンパスや親子クラスにおける品格教育の最良の教材となっています。このように、台湾では学校から地域、そして家庭に至るまで静止語が生活の一部となっておりですね、愛に満ちた教育が広がっています。これはですね、現実の、まあ、人生の中からですね、得た言葉がこの静止語になっており、それが生活の中に深くですね、浸透をしていく言葉になります。ですので、まあ、繰り返しになりますけれども、静止語というのはですね、この親子クラスなどにおけるですね、この品格教育の最良の教材となっています。こちらはですね、台湾だけではなく国内外にも広がっており、まあ、北京でもですね、静止語による良い言葉の教育を推進しており、まあ、多くの人々に支持されています。そしてこのように数百人の教育ボランティアが学びに参加しており、保護者だけでなく教師を含めですね、この、品格教育を教育の基礎と認め、数年の間にですね、多くの親や子どもたち、そしてボランティアがこの恩恵、静止語の恩恵を受けています。今年は静止語が誕生して35周年を迎え、辻の教育の情の教育心を教え、誠意を育むという成果を感じております。本日はご清聴いただきどうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。毎回ですね、ヨウさんのお話は本当に中身のあるお話ですね。いつも充実したお話をしてくださいます。本当にありがとうございます。そして、まあ、先ほどですね、まあ、写真が繰り返し、繰り返しですね、写真が出てきましたけれども、その繰り返し出てくる写真を通してですね、まあ、我々の理解を深めてくださっています。そして、このように愛の種を各地にですね、まいて育てている様子をお話ししてくださいました。12月18日にはですね、まあ、トルコのボランティアの皆さんが会場に来てくださいます。30名ほど、20名から30名ほど来てくださる予定です。そしてその際にはですね、静止語の教育を台湾からメナヒル、トルコに持って帰っていただきたいというふうに考えております。そして早速コメントをいただいております。お願いします。
相信有更多的人可能还在书写当中。我们等一下呢，再来跟大家。このように素晴らしい話、どうもありがとうございました。そして学ぶというように目を光らして自分も学ぶ。ここからとても本当に感謝しています。このような話を聞けて。そしてより多くの人たちがまだ書いてると思うんですけれども、また後ほどですね、コメントを確認したいと思います。で、先月の第2週ですね、大愛感謝の洋服を着てたんですけれども、今日着てるのは18年前に買った制服になります。今の拍手はとても似合ってるからでしょうか。それとも18年間ずっと同じような体型を保ってたからでしょうか。皆様どうもありがとうございます。今日来た時ですね、メイリーさんにちょっと調べてって、あの時もこの格好で県民会の この洋服で参加したので、とても記憶に残っています。人生の中で一番いい人に出会いました、スーチーさんですね。で、北京の方たちからもコメントいただいております。どうもありがとうございます。はい、どうですね、スーチーさんに拍手をお願いいたします。好，导读团队就把薪资，所以呢，我们真的就是要往。